回の日なので、踊れる人どんどんね、2階からも2階に今日ちょっとね、演奏できる方上にたくさんいらっしゃるのでね、じゅんぐりお酒が十分入った頃にぜひ下降りてきてね、ぜひお願いします。というわけで、さ着替えて気合が入っている人もめっちゃ気合が入ってる。素晴らしい。じゃあヘブイとか踊れますか？はい、じゃあヘブイ。踊れるかな。では上からありがとうございます。ヘブイ。分からなくなっても誰も分からないから大丈夫。誰も踊れるから大丈夫。そこのウクレレの人たちもね、ちゃんと用意しておいてくださいね。何やって決めといてくださいね。飲んでる場合じゃないよ。My God.